この子は。はじめまして、キハルです。これはご丁寧に。そうか、よかったですね。妹さんが見つかって。はい、いえ、何でも。さあ、説明を続けてもらえるかね。わかりました。私が知る限りでは以上です。なるほど。まったくもってその通り。見慣れない模型もありますね。地下の出入りには所長の許可が必要でしたから。私もこの部屋は初めて見ました。本当に興味深い。いえ、何でも。はじめまして。よかったわね、お兄さん。何照れてるの？
研究をなさっているんですか？好奇心旺盛なのね。いいわ、教えてあげる。特定の海洋生物の遺伝子情報からその進化形態を解析する。簡単に言えばそれが私の研究よ。満足した？はい、ありがとうございます。悪いけど、ちょっと外してもらえるかしら。いろいろと調べたいことがあるの。うん。すごい。大きな水槽だね。何かしましたか？あれ？そちらの方は？キハルです。はじめまして。はじめまして。見つかったんですね。よかった、よかった。いろいろとご心配おかけしました。いえいえ、無事に見つかって何よりです。だっけ？一人にしてあげた方がいいんじゃない？じゃないよ。え、どっかで会ったかな？さっき。さっき？そっか、お姉ちゃんが気づかなかったんだね。そうだよ。そっか、ごめんね。お父さん？ゆらゆらしてるところ。水槽見てると楽しい？ううん、じゃあ千尋ちゃん、また後でね。うん、バイバイ。
んなのなかったのに。とにかくみんなに伝えなきゃ。パンダ君、一緒に行って見てきてください。はい。おじいちゃんは？え？そんな。そう、原因究明は神田さんにお任せするわ。原因は分かりません。まさか所長が。とにかく早急に所長と連絡を取れるよう動いてみます。こんなことになるなんて。私ちょっと千尋ちゃんのことを見てくるね。私なら大丈夫。キハルちゃんのことを見てあげて。